どうしても選手点がやっぱどの試合も重要になってくるんで。Supporters are our heart and soul. そうですね、まあ、やっぱりいい時期も悪い時期も今までの終わるまではあったなっていうところありますし、まあ、ここ最近だけ言うと本当悪い時期が続いてしまって、この前の試合でやっと自分たちのサッカーっていうかそういうところができて、きっかけ浮上するきっかけになったのかなっていうところはあります。そうですね、やっぱり暑さの中であれだけの試合日程でアウェーも何回もあったり、アウェー連続であったりっていうところで、まあ、一人一人の疲労の蓄積っていうところが、まあ、結構チームとしても出てたし、でやっぱそういう中でもやっぱチーム全体としてバックアップできればよかったかなっていうところは感じてあります。そうですね、やっぱりみんなの足が止まってチームとして学びしちゃった時に、やっぱカウンターで簡単に2点を与えてしまったっていうところが、4失点ずっと連続でしてしまったっていうところがありますし、やっぱりどうしてもそういう簡単な失点をしてしまうとチームとしても苦しくなりますし、点が取れてない時に今度そういうやっぱ失点をなくしていかないといけないなっていうところで、後ろはゼロで守って、まあ、前半はゼロでいいからいければいいなと思ってましたし、その中でやっぱ少ないチャンスでも本当先制点がどの試合も大事になってくると思ってましたし、特にホームでやってるところでは、まあ、前半から攻めていければよかったんですけど、まあ、前半はスコアレスで終えれたのはまだ良かったかなと思います。ゼロで抑えられてたんで、そういうところで本当エダの1点がチームの流れをすごいいい方向に向けてくれたと思いますし、その後の2点につながったんじゃないかなと思います。 S5 今日の僕の待ち受けちょっとだけ見ます。いいでしょう。あなたの携帯をデコレート。そうですね、まあ、自分としてはプレーの幅が広がりますし、そういうところではいい経験をやっぱしてるさせてもらってますけど、やっぱその中でも1試合1試合無駄にしないで、やっぱもっと自分のやっぱレベルを上げていく意味でも責任感を持ってやっていかないといけないと思いますし、まあ、1人が1つのポジションじゃなくて複数のポジションをこなせるだけでもやっぱチームにとってはプラスのになると思うので、そういうところでは今季はいろんな選手がいろんなポジションでやれるのでチームにとっては大きいとは思います。アウェーでリーグ3連敗してファンの皆さんにはやっぱ悲しい思いさせてしまったんで、まあ、次もホームでできるっていうところでやっぱ練習をして、また試合終わった後にはみんなで勝ち残踊れたらいいなと思います。前回もカウンターで何失点かしてるんで、そこのリスクマネージメントはチームとしてしっかりやるべきところだと思いますし、あとはやっぱどうしても選手点がやっぱどの試合も重要になってくるんで、そこをチーム内側となって取っていきたいなと思います。そうですね、今やっぱ監督の求めているサッカーがやっぱチームのとしてサッカーをやることなんで、そういうところで、まあ、まだちょっと夏場暑い時期が続きますけど、そういうところでやっぱチーム力っていうところをもうチーム全体でプレーで表していければいいかなと、まあ、ホームで前節も勝ってるんで完封で連勝できるように頑張りますので、多くのサポーターの皆さんにスタジアムに足を運んでもらって、試合の後には勝ち残りできるように頑張りますので応援よろしくお願いします。Supporters are our heart